So today, I was initially thinking of walking around here, Chinatown. でもなんか具合がね、あんまり良くないんですよね。ウーハンじゃないといいけど、ウーハンウイルスじゃないといいけど、ちょっと具合が悪いんで、instead I'm gonna talk about my thoughts on living in Singapore for 1 year, and I will make a individual video about what I like about Singapore and what I don't like about Singapore, but today is just a casual one. So I first came to Singapore 1 year ago on January. I had a job. I worked there for 6 months and I quit and I became a YouTuber. で、総合的にはすごくいい国ですよ。過ごしやすい。人はフレンドリー。で、社会も、これはすごくね、controversial というか、すごく意見分かれると思うんですが、僕は社会が日本よりは緩いと思います。じゃあ暑いから移動しようか。どっから話そうかな。まずはその好きな部分、さっき言ったあったかいとかっていうのは、It's very funny because I know most of the Singaporeans they don't like the climate here. They say it's too hot, but when you're from a cold country like Japan, I feel like it's so amazing. You guys have the sun,なんだろう、とにかく明るいんですよね。日本の冬って本当に寒いじゃないですか。もう僕の場合は結構もう参っちゃうんですよね。Oh, there's some nice individual seatings here. 大座ろう。So if you ever lived in a cold country, you will understand the greatness of the weather in Singapore. That's number one. Number two, okay, so this will be controversial. シンガポールの方が、緩いです、社会が。でそれどういうところに現れるかというと、職場ですよね。職場。So you can look at the people working at like the shops, right? Or even like stalls selling curry puffs or drinks. If you observe them, you can sometimes see they use their phones or they even eat something. You will not see that in Japan. Never. Well, maybe sometimes, but seldom. で、それがこの国を象徴してると思うんですよね。その職場環境。日本の場合は、どんなに給料が低くても、例えばコンビニのバイトとかスーパーとか、どんなに給料が低くても割と完璧を求められる。だってみんなね、バイトしたことあると思うけど、できないでしょ。スマホをいじったりとか、お客さんいるんですよ。お客さんいるのにスマホをいじったりとか、ご飯食べたりとか、もう絶対できないでしょ。僕ラーメン屋で働いたことあるんですけど、まかない食べるときはもう隠れて食べてました。ましては業務時間中には絶対食べれないですね。でそれがシンガポールではできるんですよ。シンガポールの場合は給料、例えばそんなスーパーとか、その辺のお店で働いてる人とかはもちろん給料すごく高いわけじゃないんですよね。バイトだと平均400円から700円とか時給ですね。なんで誰もそんな気にしないんですよ。その人たちが携帯いじってようがご飯食べてようがそんなに気にしない。でも日本は別ですよね。だからそれが違いかなと思いますね。シンガポールは日本と比べて職場環境が緩いっていう思うゆえんです。で実際にサラリーマンしてた時もそうで、僕結構遅刻してたんですよ。自慢することじゃないけど。And it was okay, because lots of other people were late. Of course, if we had a meeting, I will wake up. I will be on time. But だから日本は結構息苦しい、そういう意味では息苦しいなと思いますね。給料低くて、誰も見てないのにスマホいじっちゃダメとか、ご飯食べちゃダメとか。これはね結構いろんな意見あると思います。Of course, if you're like a manager and you earn a lot, I'm pretty sure those kind of people will have to work a lot in Singapore. でも日本の場合は低所得者もそういう状態。OK、次はシンガポールのいいとこ話して、まだたくさんあるんでこれまた動画しますね。今本当に頭にパッと思い浮かんだのを話してるだけなんで。あとは、what else?、things I don't like about Singapore。これは結構大きい。差別的に捉えてほしくないんですけど、なんて言うんだろう、人々の民度がやっぱり
日本と比べると落ちますね。でそれは結構いろんなところで見れて、例えば地下鉄降りるじゃないですか。降りてんのにもう人が乗ってくるっていうのは割と当然毎日のことですね。あとはエスカレーターも横入りとか、もうこれも毎日です。で日本だとあんまりないじゃないですか。それがね、いろんなところで見れる。地下鉄だけじゃなくて、自分優先で、これがね、シンガポールをディスってるわけじゃなくて、これ日本のいいとこなんですよ。日本って民度高いからそんなことする人ってあんまりいないんですよね。もちろんいるはいるけど、日本を出ると世界ではそんな感じなんですよ。自分優先の人が多いんですよ、圧倒的に世界は。でも日本は素晴らしくて、他人のことをちゃんと思いやれる。例えば風邪ひいたらマスクするとか、シンガポールそれあんまりできないです。例えば風邪ひいてる、明らかに風邪ひいてる人も電車乗ってマスクしてないですよ。It's kind of normal outside of Japan, you know. Japanese, we care about the others. 他人の健康を害したくないし、自分迷惑をかけたくない。だってこれすごいことですよ、本当に冷静に考えて。日本だと当たり前だけど、でシンガポールに関しては他の国よりはだいぶね、街も綺麗だし、道も整備されてる、治安もいい。でもそれを維持するためにいろんな法律があるんですよね。例えばトイレ流さなかったら罰金なんですよ。知ってますか？これ違法なんですよ、トイレ流さない。あと鳩への餌やりとか、あとなんだろうな、唾吐くのも違法、ポイ捨てももちろんダメで、そんな細かいルールがいっぱいあるんですよ。でこれ裏返しなんですよね。そういうルールがないとトイレ流さない人がいると。そういう裏返しなんですよ。で日本に関してはそんなルール作らなくても、そんな法律作らなくても守ってくれる、みんな。だからこれが日本のいいところで、日本に慣れてるとちょっとストレス溜まりますね、そのシンガポールのこういう現状は。そんな感じかな。So what else? What I don't like about Singapore? ご飯だってご飯美味しいし、人はフレンドリーでぐらいかな。1年住んだけど本当に交通費も安いでしょ。いいとこしかね、天気も僕は好きだし、あとはお酒が高い、家賃が高い、結構大きい。でもお酒が高いに関してはこれいいことでもあるんですよ。なんでかというと、お酒の摂取量が減りました、高いから。でこれすごくいいことですよね、体にいいことだから。僕は結構それデメリットだと思ってないですね。お酒だいぶ減りました、量。もう週1回ですよ。僕ライブ配信するんですけど YouTube で、その時に飲むぐらい高いっていうのもあるし、文化的にもあんま飲まないんですよ、シンガポールの人って。あと家賃が高い、これも致命的、超致命的。僕は今一室アパートみたいなところの一室を借りて、要は共同生活ですね、シェアハウスみたいな形で、安く住ませてもらってるんですけど、例えば丸ごとアパートを借りようと思ったら、まあ10万は余裕でしますね。10万15万とか15万ぐらいが平均じゃないかな。東京だと安くて、もうあれでしょ、アパート1つ5万とか、ちょっと底辺かもしれないけど5万とかで借りれるじゃないですか。僕実際中野で住んでたことあるんですけど、家賃7万5千円でした。シンガポールだと無理。それぐらいかな。I'm sure there is more, so I'm gonna make another video。 ちょっとこの動画は僕の1年の集大成なんで、もっと考えたいんですけど、でも1年住んで思うのは、もっとこの国のことを知りたいと思いますね。もっと住んでみたい。何が面白いかというと、全然この国って外側と実際の中身って全然違うんですよ。これが面白い部分。So when I first came to Singapore on 2017 as a backpacker, I thought like this country is, you know, like very clean and modern, but that's half true, half not true, right? And as I stay longer in Singapore, I kind of have a better understanding of this country. そうだから、具体的には罰金大国ってイメージ持ってきたけど、実際には結構法を犯してる人って多いですよ。なんなら多分チャイナタウンのMRT 地下鉄のトイレとかめっちゃ汚いですからね。多分トイレも流れてないと思う、何個か。ちょっと話ずれちゃうかもしれないけど、I hear some Japanese people talking about Singapore. What they don't like about Singapore is that Singaporeans are too selfish. For example, people will try to board the train before the passengers get off the train, right?
Yes, there are some selfish people, but もう一個裏があって、シンガポールほどその電車の中で高齢者とか子供に席を譲る国って僕はねあんま見たことない。台湾とか中国も多分そういう部分はあると思うけど、要は何が言いたいかというと、外面では確かになんだろう、セルフィッシュ、自分のことばっかり考えてるような人っていうのは外面からはそう見えちゃうかもしれないけど、実際はめっちゃ譲りますよ、席とか。他にもいろんなことがあるけど、それが代表例ですね。もっとこの国って意外と奥が深いからもっと知りたい。で最近僕の動画でもやってますけど、観光客が行かないようなエリアって面白いんですよ、シンガポール。地元民の息遣いとか生活語が見えて、でそれをもっと知りたいなっていうのが、1年の感想ですね。住んだ1年の感想。はい、そんな感じで動画を終わりしたいと思います。ここいいですね。チャイナタウンピープルズパークセンターの1階はホーカーズになったんだけど、上の3階の部分です。人がねあんまりいなくていいです。はい、そんな感じですね。次回ではないけど、またシンガポールの好きな部分をまとめた動画と嫌いな部分をまとめた動画また撮ります。 OK、この後打ち合わせチャイナタウンであるんでこの辺で。ではさよなら、ありがとうございました。